パパもパパは？パパのバカ。パパよりあのバカパパ。バカパパ。やっぱり酔いつぶれてる。パパ、こんなに酔っ払って、一体どんだけ飲んだの？ほらパパ、パパも気をつけて清泉町に帰って。早くパパに飲ませて。パパは、パパみたいなすごいバカパパがここまで酔っ払ったら、でもバカパパのこと、このバカパパの言葉、本当にパパを頼る。バカパパ。